はい、それでは引き続きまして一般道でのインプレッションをしていきたいと思います。まあ、今までは高速道路でこの車のいいところが目立ちましたけれど、一般道で乗った時にモデューロ X の良さというのを感じ取ることができるのかどうかということが非常に気になるところかと思いますので、そこをお伝えしていきたいと思います。一般道なんですが、高速道路でもお話をしたんですけれど、足の硬さというのを少し気になるかと思います。歴代のモデュール X の中でも2番目に硬い足回りになっているというお話をしたんですけど、やっぱそういうのもあって、こういった今マンホールであるとか、こういった舗装路であるとか、路面のアンジュレーションであるとか、こういったところからの入力というのは結構入ってくる。で、ホイールの剛性テストをしていて、ホイールもしっかりといなすような設計にはなっているということなんですけど、そもそもダンパー自体がそれなりに引き締まったダンパーになっているということもあって、まあ、少し硬さというのは感じるかもしれない。僕はもう全然これでウェルカムなんですけれど、全く走りに興味がない人からすると少し足の硬さというものは感じるかもしれないです。ただ全く振動が残らないので、しっとりとした乗り味、硬さの中にもしっとりとした乗り味というものがあるということも同時にお伝えできるところかなと思います。一発でポンとこう収まってくれる感じ、全くこう振動が残らないということです。余計な振幅が全く残ってこないということです。あともう一つは、こういったヘアピン区間、一般道でももちろんあったりしますし、今はちょっと時間ないんですけれど、ワインディングで走らせるとものすごく楽しいコーナーリングができる、走りができる車なんじゃないかなと思うわけなんですけど、車の軽さがありますので、非常に回答性がものすごく高い。今までの FF の車とはもう全く違っていて、ノーズの重さみたいなものも全くないですし、人間がこうセンター、車のセンターにいるかのような感じで、スッスッスッとこう車が向きを変えてくれる、そういったところもこういった一般道で走らせて、あ、モデュロ X の車に乗ってるんだという実感がしっかりと得られるようになっているのではないかなと思います。やはりこう一般道走ってると、まあ、モデュロ X じゃない、まあ、標準車でもそうなんですけれど、この EHEV がかなり、ね、光ってきます。今 EV でも走ってるわけなんですけど、 EV で走ってる頻度というものがものすごく多い。軽負荷で走らせることの方がほぼほぼほとんどだと思いますんで、 EV で走ってる時間というのはかなり長くなってきてるわけなんですけど、もう音も全くしない、少しこうタイヤのね、回転する音がするぐらいですし、でこの滑らかなフィーリングで、タイヤの滑らかな回転バランス、まあ、こういったところです。そこがもう車に乗っててストレスを感じない、一般道で車を走らせていてもストレスを感じないで、こう止まっても非常に静かであるということです。もうそこがこのモデューロ X の車としっかりとマッチしているなっていうことも、やっぱりモデューロ X の車に乗ってるからこそ実感できる部分なのではないかなと思います。最後に、私のこのモデューロ X 乗せていただいての総評をお伝えしようと思います。今まで総評は控えていたんですけれど、今回感じたことがあったのでお伝えするんですが、まあ、乗せていただいて正直インプレッション、何を喋ろうかっていうことに対しての迷いというのがちょっとありました。正直で、私自身も車のいいところをこう探そうということで、まあ、何回かこう走らせて車のいいところをつかもうとするんですけれど、なかなか車の良さというところがつかめなかったというのも正直あったりしました。で、それは車がダメということではなくて、直近で FL1 型の 6MT のシビックに乗ったりとか、あとは普段ステッパーゴンの
ハイブリッドに乗ってたりするんですけれど、まあ、特に、まあ、ステップアゴのハイブリッドはもう4年ぐらい前の車になるので、まあ、少し古めの車ではあったりはするんですけれど、シビックなんかは今出てきた最新の車だったりするわけです。でそういった車と比較をするとあまり大したことないなって正直感じたところではあります。それは何でかっていうと、今の出てきたシビックの走行性能というものが吊るしの状態でもものすごく高くなってるということが言えるんじゃないかなと正直思いました。でこの車に乗った時に、まあ、当然吊るしの状態がそんなに出来が良くなければこの車に乗り換えた時にものすごいこの車よくできてるなって思えるところがいろいろ見つけられたとは思うんですが、正直その辺がなくて、あ、普通だなっていうことをやはり私自身感じてしまったっていうのがあったりはしました。で、まあ、モデュール X でフィットのモデュール X でなおかつ土屋さんが開発に携わってきて、なおかつエンジニアの方もアクセスの方もいろんな技術を踏襲してきてこの車を開発されてきたわけなので、動画を見るとすごい車なんだなっていうことを、まあ、感じるところはもちろんあります。ですけど実際自分がこうやってこの車を所有して乗ってみると、作りのところはもちろんメーカーやっぱいろんなことをやっていて、私も自動車メーカーで勤めていたことがあったので、一つのエンジンだけでも開発していくのにものすごい汗と涙と血と労力と、まあ、そういった結晶というものがもちろんあるわけなんですけど、でも買う側からするとそういうのはどうでもよかったりするわけです。乗ってみて、やっぱり非日常、乗ってみて良さを感じられなければ、その苦労というのはあまり価値があるものではないですし、で、そういった感覚で乗ってみたときに、やっぱり普通だなっていうことを、やっぱ正直ね、私自身、このモデュール X 自身は乗って感じてしまったところだったりします。なので、今、新型車で出てきているホンダの車の元々の吊るしの状態の性能がかなり高くなってきているので、それを上回るような性能を身にまとってこないと、これからモデュール X をやるにあたってあまり価値をなさなくなってくる部分というのも正直あるのではないかなということをね、少し感じたところです。で一般的に高速道路を、まあ、私もモデュール X の車乗せていただいた時にいつも言うんですけれど、ある程度高速領域で走らせないとモデュール X のいいところっていうのはやっぱり出てこないんです。で特にこういった道が混んでいる、今254号線走ってるんですけど、こういった渋滞するような交通状況、渋滞するようなこういった道で走ることの方がほとんどなわけなんですけれど、こういった道で走らせてもやっぱりモデル X に乗ってるんだなっていう所有満足度みたいなものがやっぱ得られないと、なかなか車の価値というのは認知されていかないのかなという気が僕の中では正直するところです。だから高速道路である程度の速度で飛ばして、で実行空力を味わう、もちろん味わえるのでそこはモデュール X の価値のあるところなんですが、でもそれを味わえる時というのも束の間、この車に乗って、まあ、おそらくこの車の乗ってる中で一番長いのは一般道で、そういったああいった高速道路で気持ちよく走れる時間というのはもうその全体の 30% もいけばいいんじゃないかなって思うわけなんですけど、そういう状態になっちゃうとやっぱり車を所有している満足度というのはちょっと得られにくくなってくるし、認知度というのもなかなか浸透していかないっていうのがあるのではないかなということで、
った一般道で走ってもおーモデュール X に僕は乗ってるんだぜ、やっぱモデュール X ってすげえ車なんだなって思えるような車作りというものをしていただけるとなおいいのかなということを今回私自身感じた次第です。はい、私の動画ではホンダ車をメインとした車のレビューまた用品紹介とも最近しておりますので、ぜひ興味のある方はご覧になってみてください。またご興味のある方はチャンネル登録の方をぜひよろしくお願いをいたします。それでは失礼をいたします。